いいし、よかったね。じゃあ遊ぼうって。初対面からこんな風に遊べると。そうなんですよ。でかしばなんです。ちっちゃい頃からでかかったんで、もう気に来た時点からやっぱ他の子より一回りですね。なった時点でもう15キロに到達して、でそれから半年間は変わらずですね。脱いで。追いかけるだけ追いかけるんですね。貸してよ。あ、貸してくれた。言われますね。シスコもうちょっと走っといてよ。あっち今空いてるかな。前を